地球上のどこにでも存在する何の変哲もない町だが、世界第一の人口密度を持つこの町では今深刻な戦いが始まろうとしているのです。これから30分、あなたの目はあなたの体を離れてこの不思議な時間の中に入っていくのです。何だろう。8分の1計画第3次募集中。私ちょっと見てくる。うん、待っててね。Sモドリ地区では本当に働かんでも食っていけるのかね。ああ、それはもう国が保証していますから。納税の義務も免除されると聞いてきたんだが。その通りです。じゃあ家族ぐるみ S13 地区へ頼もうか。はい、ご家族は何人？声かけ入れりゃいいんだね。年寄りでも引き取ってもらえるじゃろうか。歓迎いたします。うん、うちの人は盆栽に趣味を持っているんですが。わかりました。後でお届けいたしましょう。これはどうも。結婚したばかりですが、スムージーやないもんでお願いに来ました。ご安心ください。そういう方のために計画された政策です。何かご質問でも。はい、赤ちゃんは。何人でも結構でございます。お産の費用は無料でございます。一口に言って S モデル地区はどういうところでしょうか。楽園ですね。まあ、国民の三大義務が許されるそうですが、この S モデル地区の住民になったら毎日何をして暮らすんですか。何でも好きなこと。例えば絵を描くとか小説を描くとか、その他学問上の研究をなさるなり。はあ、さあどうぞどうぞ。8分の1計画。そうです。現在の8分の1に縮小するんです。人間をですか。そうです。人間を縮小するなんて非人道的だわ。何、心配いりませんよ。人口密度の高い国ではどこでもやってる一種の人口対策です。そうでしょう。人間が8分の1になればスペースが何十倍にも使えるわけですからね。でも。いや、人間だけじゃありません。町も、うちも、道路も、すべてが8分の1です。したがって、生活そのものは従来と少しも変化ありません。いかがです。8分の1計画に協力していただけませんか。いやよ、私は大きくなりたい方なんだから。お嬢さん、どうぞこちらへ。さあ、どうぞどうぞどうぞ。行ってみよう。どうぞ。そうです。どうぞ。下の役割です。どうぞどうぞ。さあ、行きましょうや。
遅いな。自分からドライブに誘っておきながら待たせるなんてひでえやつだ。おい、はい、カメラをぶら下げた女性を見ませんでしたか。あ、その方ならさっきエレベーターに。別に異常はありません。ここはどこ？あなたたちは誰？おめでとう。よく来たね。私はこれからあなたがずっと住むことになる S13 地区の区長だよ。私たちは民生委員です。困ったことがあったら何でも相談に乗りますからね。純ちゃんや一平君はどこにいるの？あなたは新しい社会の一員になったんだから、昔のことはもう忘れなければいかん。昔のこと？そう、あなたがさっきまでいた不平等で争い事の多い社会。よくわからないわ。まあ、おいおい分かってくる。わかったでしょ。これ何？市民番号、つまりあなたの名前です。ここでは名前はすべて数字で呼ばれるのです。同じ名前は全くないわけで、むしろ便利なくらいです。でも数字は苦手だわ。なんとなく愛着が湧かないじゃない。103924、まるで電話番号みたい。所持品です。私のカメラ。区長さん、私のカメラと鉛筆、なぜこんなに大きくなったんですか？カメラと鉛筆は元のままです。あなた自身が小さくなったんです。え？君、P の103924、不法侵入により逮捕する。正式なルートを踏まずにパスポートなしで入り込んできたことが分かったんです。私、間違えてエレベーターに乗ってしまったんです。まあ、法律は法律だ。一応身柄を出入管理局の拘置所に留置する。君、すぐ迎えに行くからね。さは、
飯か。君は？私を助けてほしいの。助けてほしい？え、間違えてモデル地区に入れられてしまったの。純ちゃんや一平君にさよならも言わずに来たから心配してるわ。助けてやらんこともないが、なんせ腹が減ってるんでね。助けてくれたら帰りにいっぱい食べ物を持ってきてあげる。ほんと？こんな大きなビフテキ持ってきてくれる？え、持ってくるわ。だから助けてちょうだい。よし。あなたはなぜここに入れられたの？マシンができるのを待ってるのさ。体が大きいから今のじゃ間に合うんって言うんだ。早く小さくなって腹いっぱいご飯が食べたいよ。早くそうなるといいわね。さあ、これでこの箱を縛ってあの窓から降りるんだ。さあ、しっかり捕まってるんだぞ。8分の1計画に関係あるものに違いないわ。そう、急いで届けなければ。一回見ちゃうよ。いけないわ、行きましょう。そう、たまらないな。俺たちが拾ったのね。どちらまで？ S13 地区まで。違います、違います。星川航空まで行ってほしいんです。星川航空？そうです。お願いします、私の希望を叶えてください。わあ、かわいらしい。とっても会いたい人がいるんです。お願いします、お願いします。チラシを運ぶのは助手の役目だぞ。しっかり持ってけよ。せ、はいはい。よっ。よいしょ。ゆりちゃんがいたら、この風船あげたのにな。こいつ強情っぱりなところがあったけど、根は子供みたいだったからな。ん？なんだこりゃ。わあ、かわいい椅子までついてる。S13 地区委員会。先輩、S13 地区委員会って何ですか？ああ、聞いたことがないな。ゆりちゃん、
この風船君にあげるよ。一平、ゆりちゃんのことも言うな。え？一平、その写真はどっかにしまえよ。そんなのがあるから余計なことを思い出すんだ。で、どうするんですか？捨ててこいよ。え？でも先輩、初七日が過ぎたばかりじゃ。それじゃゆりちゃんかわいそうだよ。言う通りにするんだ。はい、星川航空ですが。八丈島？病人を運ぶ。あ、わかりました。一平、仕事だ。オッケー。ゆりちゃん、先輩あんなこと言ってるけど、本当は君のことを心から。一平、来い。はい。暇はないんだ。デスク、デスク。先輩、おい、はい、もしもし、もしもし、困りますよ。あなたたちはね、ここには入れないんですよ。すぐ出て行ってください。あ、どうもどうも、申し訳ない。人を探してるんですよ。見つけ次第すぐ出てきますから。どうも。ゆりちゃん、ゆりちゃん、一平、下を注意してやるよ。オッケー。ゆりちゃん。あ、先輩、こっちから行きましょう。こっちから。こっから大丈夫ですって。無理。気をつけろよ。あ、気をつけろって。あ、すいません。
ルちゃん、ゆりちゃん、あちあちあち、どうした？これ。ゆりちゃん。ゆりちゃん小人にしたのはどこのどいつだ。ちくしょう。ゆりちゃん。ゆりちゃん、迎えに来たんだよ。さあ、一緒に帰るんだ。さあ、早く帰るんだ。帰ってちょうだい。私はもうあなたたちと違う人間になってしまったのよ。もういいの。会いたくないから早く帰ってちょうだい。バカなこと言うんじゃない。帰って一ノ谷博士に相談するんだ。さあ、早く僕の手に捕まって。いいの。私はこのままここの住人になるわ。寂しくなんてないわ。みんな親切にしてくれるし、とってもいい人たちばっかりなの。心配いらないわ。だから二人だけで帰ってちょうだい。ゆりちゃん。帰って。何を言うんだ。たとえ私の体が小さくなっても喜んで迎えてくれると思って死ぬ思いで出かけていったのに、みんなひどいわ、ひどいわ。ゆりちゃん、軽い脳震盪。ゆりちゃん。おい、寝かしとけよ。駅の階段から落ちるなんて、彼女疲れてるんだ。ちゃんも一平君も小さくなったのね。よかった、よかったわ。私もう寂しくなんてないわ。ゆりちゃん、何言ってんだ。初めから悲しむことなんてなかったんだわ。だってみんなが小さくなれば結局は同じことだったんですものね。でもよかった、よかったわ。一平。あ。もう一度しゃんでこい。オッケー。古い記録によると、巨石文化時代の人類は身の丈18メートル、身の幅が5メートルもあったという。現在の人類はいつから、そして誰の手によって、どういう理由で小さくなったのか、それはまだ謎のままである。